小さい。あれあれあれ、あ、ほんとだ。ちっちゃかった。でかくなった？縮めてたわ、どうやら。わわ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 ー。態度も小さい。おい、聞こえてんのかっつってんだよ。早く言えよ。先読みしてこんしろ。カス。どうでしょうか、態度も大きくしてみましたけど、どうですか？